夫が電子レンジ購入使用拒否です。6年間問題なかったのですが、今後子育てになるとどうでしょうか？なんか電磁波みたいな話？大丈夫だよ、そんな。バカだな、ほんとに。そんなさ、日常的に出回ってるやつがさ、健康被害って言うんだったらさ、最終的に全員死ぬからね。なんか、いつまで生きるつもりだって思うけどね。電子レンジなんかすげえ長く使われてるんでさ、分かりやすい健康被害とか出ないから、直ちに影響ありませんだよ、ほんとに。子育てにおいて電子レンジ、そんなに、ってな感じっすね。うん。なるわけないだろって感じですけどね。常識的に考えろと思いますけどね。